はい、こんにちは、たっしーです。今日は庭キャンと言いますか、庭でちょっと焚き火をしながら晩ご飯をね、ちょっと作っていきたいと思いますので、ちょっと今日風が若干あるんで、煙幕、風よけの幕を今から買っていって準備していこうと思います。
なるほど。これ？いやいや、別に乗せればいい。こうなってるだけだ。結構勢いがするやけど。あっつ。あ。ということで美味しくいただきました。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。